こんにちは。ナナです。藤井聡太王位は、完璧に、ファンの期待に応えてくれる。いや、その期待以上の結果を出し続けてくれることに、敬服いたします。これでタイトル17期です。早く、八冠制覇し持ち続けると、11年で現存する、最多タイトル99期を軽く抜きますね。32歳で100期超え。さすがに、これは、無理でも、この調子でいけば、40歳を見ずに、100期超えは、夢ではなさそうな気がしますが。今、羽生九段が52で99期。10年の更新ってなると湧きますね。さて、第64期王位戦7番勝負、このシリーズも、フルセットは必要なく、5局で決着をつけました。これから、王座戦に向けての調整に入られることでしょう。対局まで1週間しかありませんが、どうにか乗り越えてほしいと願っています。今回の動画では、感想戦で話し合われていたポイントと、渡辺九段が王位戦第1局を徹底解説した後、締めの言葉として総括した内容が、かなりの本音トークでしたので、後半部分でご紹介します。それでは参りましょう。新聞3社連合の中の今回は、徳島新聞が主催となった。伊藤園王位、お茶杯第64期王位戦7番勝負第5局は、藤井聡太王位が先手番で佐々木七段の注文を受け、横太り三三角型でスタートし、力戦形の難解な形へと進んでいった将棋。それでも、藤井王位は完璧な将棋を見せ、95手を見た第一七段が投了したのは18時39分。両者の残り時間は10分を切っていましたが、1分将棋にはならないままの終局。感想戦で振り返ったのは25手目の序盤から。ここで放った先手の8三歩に対して、藤井王位はしょうがないですよねとぽつり。ですから、もっと良い手があったかもしれないけど、この辺が妥当なところですよねと問うと、第一七段は、3五飛を想定していたとしました。どちらにしても、先手優勢のまま進んでいる局面。意外ですが、35手目45手目と藤井王位が、自信がなかったと振り返り、25分考えて指した45手目46歩と突いたのは危なかったかもしれないとして、変えて16歩を挙げていましたね。序盤振り返ると、さらに良い手順があったと感じていたようですね。そして、依然として形勢は押されている第一七段は、46手目で1四角に変えて3五歩としますが、それでも幸せになる形がわからないとコメントしています。藤井王位がまず指摘したのが58手目。53手目から若干後手に形勢が触れていた局面。その流れで決めるには、この58手目で変えて4一玉なら先手が困っているんじゃないかと指摘します。この手を万が一選んでいたら自分は苦しかったと暗に示したのです。そして流れをつかめないまま結局先手に形勢を戻してしまった62手目の8三同金について検討の結果同歩ならまだ戦えたのではという見解になっていて、第一七段が勝負でしたかとこぼすと藤井王位は結構痛いかもしれないとぽつり。この8三同金は、1分で第一七段が指していますので、ほぼノータイム。反応から見ると、第一七段は、この手は見えていたけど選ばなかった。でも、改めて感想戦で指摘され後悔したのかもしれません。プロ棋士ですから、後から言われると見えていたんだけどなみたいな、ことにはなるんですが、対局中、何のヒントもない状態で答えを導き出すことの大変さは言わずもがな。それでも、藤井王位は、自分が間違えたと感じても、そこからの巻き返しを、きっちりされるから凄まじいのです。まあ、その間違えたも普通の人なら、その間違いに気づかないレベルなので、間違いとも言わないんですけどね。感想戦で見えたのは、やはり、53手目から、若干後手に形勢が触れた局面で、本譜に変えた有力な手順を指すしか助かる道はなかったことがわかります。対局直後の感想戦なのに、藤井王位は、これだけ、正確に局面を把握し、しかも、
後手が助かる手順も示してくれて、どれだけ見えてるんだってな話です。将棋世界9月号では、渡辺明九段が14ページにわたり、王位戦第1局を、がっつり解説していました。ポイントになる手など、超詳しく解説をしてくれた後、最後のまとめの部分で対局者心理を語っている部分があります。そこが結構興味深かったので、要約してご紹介します。次回を込めてですけど、対藤井戦において、まず乗り越えなくてはいけないのは、自分の不安定な精神状態ですよね。必要以上に相手を恐れて自爆する展開は禁物です。相手を見ずに平常心を保って指すことができればいいんですけど、第1局の詳しい解説をした後、渡辺九段は、こうやって第三者目線で好き勝手、話してきましたが、対局者としてはじゃあ、お前がやってみろよということになるんですよね。笑い。僕もタイトル戦に出ている時は、そういう目で見ていましたから。第一局の負け方はよくわからないじゃないですか。だから、どうしてなんだろうかと、第三者はあれこれ言う。当事者からすると、じゃあ、お前がやれよですけど笑い。対局者に、正面切ってそう言われたら、僕の場合は私もできませんでしたと答えるしかないわけですが。僕自身、対藤井戦においては、つい自爆してしまうような負け方もありました。思えば、ハブマジックも、相手の自滅を引き起こすという側面はあったのだと思います。相手をそういうおかしな精神状態に追い込めるのは、ハブ九段と藤井王位の二人だけがそういった境地ですね。トッププロでも、圧倒的に勝つ人でないと相手は信用してくれません。僕は、最大値が三冠ですけど、その程度では、相手は、全然信用してくれない世界なんですよ。でも、こういうのって負けた側が、それじゃあ今度当たったら相手を信用しないで指すぞと心に決めたとしても、その通り、次から盤面のみに集中して戦えるかといえば、そんな簡単な話じゃないんですよね。一局の将棋でも、展開によってはどう戦うのが、ベストなのかは、その都度違ってきますし、盤勝負だと、スコアや流れ次第で考え方は変わるわけですから、自分はいつも何を言われても、将棋はそんな簡単なもんじゃないんだよと思っていました笑い。藤井戦だと言ってしくじると挽回不能になるという精神状態に常に追い込まれているので、そのプレッシャーから必要以上に時間も浪費してミスが出やすくなるという二重苦もあります。とはいえ実際に、その通り一手のミスが取り返しのつかないことにつながるのでやむを得ないかと。目の前の藤井聡太を別な人だと思って指すのは至難の業ですし技術面精神面で己を信じる強い心が必要だと感じます。このように語っていました。渡辺九段は今回第一局を深く解説していますが、その中でよくわからない負け方という表現をしています。要は、ここはこの手を指して当たり前なのにそれができないで、沼にはまっている。本当に不思議だよねという心理が伺えます。それくらいに相手を信用しすぎていると、本当は自分を信じて指せば正解だったところまで、そのまともな判断ができなくなるという状態を感じてきたからこ、その言葉でしょう。藤井王位のような領域まで行くと間違いなく、相手は自分の指し手に疑心暗鬼になり、勝手に自爆してくれるという現象も起きてきます。ただ、デビュー当時の29連勝から始まり、怒涛の最年少記録を打ち立ててきた。中では間違いなく、相手を圧倒する勝ち方をしてきたわけで、実力が桁外れであることは間違いない。最初は、終盤力がずば抜けており、そこで助かる部分が多かったが、強者との対戦を重ねる上で、どの局面でも隙がなく、当初課題だと言われていた。時間の使い方すらクリアしているわけで、そういう変遷を間近で見ている棋士からすると、相当に怖い存在なのです。成功する人の流れに似ていますが、力をつけるまでの水面下での鍛錬が実を結び、結果を出し始めると、実力以上の流れを掴んでいくようになる。もう、
そういうスパイラルを止めることができないほどの勢いとなって登っていくみたいなこともありますよね。負のスパイラルという表現がありますが、これはその逆もある。実力以上の結果としましたが、ここで言うのは運みたいなものも味方になってくるという印象です。それを今までの記録を一切無視して、全く違う藤井聡太が前にいるんだ。俺はやれると信じてもそう簡単にはいかない。人だからコントロールできる感情の部分とそうでない部分があるんだよって言いたいんでしょうね。そういう意味で見ると、藤井王位は人懐っこい可愛らしい屈託のない笑顔を見せる21歳の藤井聡太と、超人レベルでの将棋を見せる藤井聡太を使い分けている。対局のスイッチが入ると雑音が一切入らない。ましてや、相手に対する余計な思いみたいなものも一切排除した。自分を守る分厚い幕があるようにさえ見える。ただ、渡辺九段の今の状態を見ると、藤井聡太王位が豊島九段に勝てなかった時代を思い出します。藤井王位は、幼少期から何度か豊島九段との練習対局を経験しています。そういう中で、子供ながらに、この人は圧倒的だと感じ取っていたはず。ですから、プロになっても、なかなか、その感覚が抜けずに、苦しみ、連敗記録を伸ばすことになった。ただ、普段の研究や対局を重ねるごとに、何かをきっかけに大きく変化した瞬間があったようにも思います。将棋は一門という括りでは、チームでも将棋を指す戦いではいつも一人。どこまでも、己の中に潜む邪と戦い、制圧しつつ力を伸ばしていくしかない。決して楽ではない、その所業を将棋が好きだという、その純粋な気持ちで乗り越えてきた。藤井聡太王位は、やはり、将棋の神から、大いなる寵愛を受けているように感じます。それでは、最後に、藤井王位が防衛を決められた直後の将棋ファンの声を紹介して終わりにします。藤井王位、防衛おめでとうございます。本局は、佐々木七段の横太りからの作戦は、有力で、中盤ではむしろ押し気味でしたが、最後の読み合いで、王位が一歩抜きんでたように見えました。いよいよ、次は、永瀬王座と八冠をかけた五番勝負になり楽しみです。熱戦を期待しています。藤井王位、4連覇達成おめでとうございます。これで、棋聖と王位での永世称号獲得に王手。棋聖は、通算5期で永世棋聖、王位は、5連覇もしくは、通算10期で永世王位。これでも、謙虚な姿、尊敬に値します。さあ、来週からは、八冠完全制覇に向けての王座戦。史上初にして、まず破られることのない最年少での八冠か、永瀬王座の名誉王座獲得か、どっちにしても、将棋界に燦然と輝く歴史的タイトル戦。藤井王位らしく、まっすぐな戦いを期待しています。藤井王位、圧倒的に強いけど、佐々木七段も強く、やっぱり将棋は面白いね。第5局も、ずっと、ハラハラドキドキ、熱戦だったと思う。深浦師匠が王位初挑戦した時と同じく、佐々木七段も、1勝4敗で王者に敗れてしまったけれど、藤井王位と紙一重の勝負をしていたように思える。このシリーズ、藤井王位が強く勝ち切ったのだが、挑戦者の健闘も目立っていたように思えた。藤井王位、4連覇おめでとうございます。第4局はいつもの粘りがなく、お疲れモードが出ていたように感じましたが、今日はきっちり勝ち切りました。これで7冠キープできたので、いよいよ八冠への挑戦になりますね。永瀬王座は親友であり、良きライバルであると思います。永瀬王座の名誉王座か、藤井八冠誕生かで、注目度が例年以上に高いので、熱い戦いを期待しています。佐々木七段、お疲れ様でした。棋聖戦、王位戦を通じて、さらに強くなったという印象です。また、タイトル戦に登場すると確信しています。深浦九段との師弟愛も、見ていてホッとするものでした。リベンジの機会が早く訪れることを願っています。藤井王位、防衛おめでとうございます。
佐々木七段は、角換わりを回避して、横歩取りから難しい局面へと誘導したと思いますが、2日目からは、藤井王位の完璧な指し回しに、だんだん苦しくなっていったように見えました。藤井陣営の駒組みは美しく、実際に攻められてもピンチにはならない。佐々木陣営は、威玉な上に、と金を間近に作られて、2四歩で思わぬ強撃も食らって、とにかく苦しい時間が長かったのではないかと思いました。本局の藤井王位は、とにかく的確だった、それに尽きる気がします。佐々木七段も全力を尽くされたと思いますが、藤井王位は、やはり強かった、それを改めて感じました。藤井王位としては、良い流れで王座戦に臨めそうですね。8月末からの対局でも熱戦を期待しています。このような声が上がっていました。そういえば、佐々木大地七段の師匠深浦九段は、棋聖戦からの王位戦を見て、大地七段は、最強棋士を前に善戦していると評していました。そうなんですよ。大地七段は、藤井王位以外には勝ちまくっていますし、シリーズでの戦いも練りに練った。作戦で追い込んでいった場面もありました。それでも、やっぱり、藤井王位は、修正をかけ、さらに力をつけて対応されるので、番勝負において勝つのはかなり難しい。お人柄も、相まって本当に楽しいシリーズでした。ありがとうございました。藤井聡太七冠の次なる戦いは王座戦。藤井七冠が 99% 獲得するであろう王座です。あとの 1% は、本気の天変地異があれば、その限りではないといった程度。もう楽しみでしょうがない。I'm sitting back against the door. I can hear laughResonate behind that door. You don't even see me when she's there. I could disappear, you wouldn't even care. Why does it hurt?